お支払い額がよろしければレシートを押してください。お釣りがあります。お取り忘れにご注意ください。お釣りがあります。お取り忘れにご注意ください。お買い上げありがとうございます。レシートをお受け取りください。